は違えぬ。いざ戦場へ。事の次第は話し以上。気に入らぬよ。死んおい、全然喋らないやつ。先ほど真偽は違えぬ。君さあ来たけどよ。ああ敵事の次第は話し少々は以上だ。気に入るよ。さくしおい、何お前こら。失礼、すまない。気を…いや…もう…まあ、そんなわけでよ。ああ…あっち…先ほどのテーフ殿の言葉、あれは事実だ。事実だからこそ焦り、怒ったのだ。太史寺、あざなは真偽。元は竜陽の配下で、高騰において孫策と激闘を演じた。敗れた太史寺だが、孫策は彼を許し、仲間になるよう誘う。太史寺は孫策の覇気と武勇に感じ入り、帰順。今、孫策から受けた恩を返すため、戦場に向かおうとしていた。俺は新参者、孫策殿から受けた恩義をまだ何も返していない。焦るよりもまず先行を示さねば。全く帝府殿の言う通り、俺は新参の若輩者だ。かの歴戦の縮小にも認められるよう精進せねばな。
みな勲に追われ守備を忘れとる。仕方ない。わし守ろうか。いいもの揃ってますよ。ありがとうございました。馬がご入り用で。またお待ちしてます。よう、そうそう、行くぜ、みんな。今までの借り、演術にたっぷり返してね。これまでか。務めを果たすことができぬとは。真偽は違えぬ。これが俺の流儀だ。おお、よくやってくれた。よっ、よっ、たっ、はっ、たっ、よっ。前例、キレイ様が敗走しました。炎将軍との同盟は失敗です。もうどこからも助けは来ないってことか。やっ、それじゃ勝ち目なんかないだろう。決まった。
進め。守りは性に合わねえんだな。やるからには絶対に抜かせねえ。この地は我らのもの、断じて渡さぬ。エリオディの勢い、もはや止められぬ。私は逃げるぞ。敵前逃亡とは、将の風上にも置けぬ。その腐った性根、叩き直してやる。なぜこのような目に遭わねばならぬ。真偽は違えぬ。それが俺の流儀だ。いいぜ、その調子だ。劉備軍か、煩わしい連中だ。とっとと追い払ってしまえ。伝令、縁院様が敗走しました。剣行は孫策軍の手に落ちた模様です。敵はますます調子に乗ろうな。進行に備え、急ぎ守りを固めよう。私の攻防は戦局を左右しうる。私たちで守るぞ。帝である陳を前にして無礼な奴らめ。誰かあやつらを打ち払え。敵を押し込むぞ。続け。無様を陳が晒すなど。よっしゃ、これでけじめはつけられたな。敵将大使義が討ち取った。よし、やりました。兄上は兄上を教師からお助けせねば。急いで情報を集め、兄上のもとへ向かうぞ。行くぞ。今こそ敵の要所を叩く。私たちで要所を抑える。行くぞ。抵抗する者には容赦するな。お主ら、帝王の悪手に味方する者か。この浮津の道を阻むならば容赦はすまいぞ。
孫作殿は我らの希望、この身に変えてもお守りせねば。と共にな。あやつは一体何者なのだ。クナペロ、いや、真偽は違えぬ。それが俺の流儀だ。うん、見事だ。その調子で奮戦せよ。ってやつか。行くぜ、俺たちがぶっ潰す。行くぞ。
抵抗する者には容赦するな。よよ止まれ。ここらで一戦ありそうだ。守りを固めておくぞ。勝負だ。私たちで要衝を抑える。行くぞ。抵抗する者には容赦するな。目標に向かいます。私の後についてきてください。孫白夫、お主は乱世を深める強制よ。故にその光、わしが今ここで消してくれん。くそ、ふざけたこと言いやがって。気をつけろ。こいつ妙な力を使うぜ。今この場にわしはただ一人にはあらず。あまたいる我が幻影がお主らを殴ろう。そうだ。この一体はすでに我が術で包み込んでおる。孫白夫の腹からよ、深き霧の中で惑い続けよ。ウキビ様の力は本物、わしは信じておる。背格好が似てるってだけで、なぜこんな目に。なんと霧が消えてゆくとは。まさかわしの術が破られたというのか。ウキビ様の身代わりになれたなら、戦争の煙が全て消えるとは。これでは剣行場前の炎も消えてしまうか。あの炎も奴の力だったってのかよ。けど今が好機だぜ。浮筆を打つんだ。頑張ります。伝令、浮筆を打ちました。しかしどうやら別人だったようです。ありえん。わしの術が破られ、この身もついえるなど。だが一人で死にはせぬ。巨星孫白夫、お主の天命も道連れよ。ありがとう。おかげで助かったぜ。けど今回は心底疲れちまった。なあ、城内に入り込んだ輩がおるか。我が眷属たちよ、城内の警護を強化せよ。そうか。そうか。はっ。孫さん、いよいよ孫権殿の戦が始まるか。我が部、我が命、これよりは孫権殿に捧げよう。孫作殿、
俺たちに力を貸してくれ。俺は武人、ただ主命に従い戦うまでだ。孫権殿は降伏などなさらぬだろうからな。孫吾は必ず守り抜いてみせる。そうであろう、孫作殿。殿。主。曹操の大軍、相手にとって不足なし。俺の部の全てをかけて奴の野望を砕いてみせる。大軍、相手として不足はない。俺の部で全て打ち砕いてやろう。前線の奮闘により我が軍が優勢だ。このまま曹操らを追い返すぞ。前線は維持に必要な兵数のみ残せ、余剰の兵を合肥へ戻すのだ。して戦団を崩すだと。時は水上の戦も練り上げてきたが、南戦北馬などといつまで侮る気だ。俺たちの機嫌、水の上でも見せてくれるわ。正々堂々勝負だ。いいだろう。正々堂々勝負だ。
上ではやはり奴らに一日の長があるか。敵将、太子真偽が討ち取った。真偽は違えぬ。それが俺の流儀だ。自分を救うのは命がけだ。この恩義決して忘れまい。なかなかの戦上手、高等尊敬、いい光景を得たではないか。殿、感心している場合ではありませんぞ。ここは私と巨女殿で敵を迎撃しましょう。この場にとどまる。守備を固めておけ。敵の痛いところをついて。狙うはあの地だ。行くぞ。進軍せよ。惑わずひたすらにかけるのだ。さてそろそろ行かなきゃね。敵さんの痛いとこつくとしましょうか。練りをしている。進大魔王楽これほど敵図を追うことになるとは。殿を狙うとは。その前にこの超噴煙が相手とならん。おら、曹操様をいじめるな。おいら絶対許さねえぞ。ざるを得ぬか。大胆な思考は放棄する。全員退却せよ。よし、曹操を退けたぞ。みんな勝ち時を上げよう。孫悟は太子寺を中心に結束し呪詛校を守り切った。その後も呉と魏は激しい戦いを繰り返す。やがて太子寺は魏の合肥攻めに参加。だが名将張良の守りを崩せず戦は膠着状態となった。この状況を打破すべく歴戦の猛者が最前線に立つ。太子真偽、生涯最大の戦いが始まろうとしていた。
うまくいったぜ。よくやった。さあ太子殿、あなたの突破力にお頼みします。よし、一挙やるか。助けてくれ。そこまでだ。この心躍る様、孫作殿との一騎打ち以来よ。この太子市議の全てをかけ